2010年10月2日午後10時10分ごろ、山形市にて矢部武義さん宅から出火し、住宅が全焼。焼け跡から夫婦の遺体が見つかったが、県警は当初放火と断定できなかった。都内のマンションで2011年11月大塚達子さんが命を奪われ、警視庁は浅山克美とその妻を逮捕。調べの中で浅山が山形の放火を自供した。逮捕された浅山克美が1年前の火災に関わっていた疑いが取り沙汰され、連続放火事件であることが発覚。追及していくと、浅山克美という人間の恐ろしさが徐々に明らかになっていった。浅山克美は20代の頃から名古屋のゲイバーに通い詰めていた。通称は吉明。山口県出身で、当時は美容師としてあちこちの店にヘルプに入って働いていた。浅山は難職で15年以上も交際していたおじさんがおり、よく連れ立って飲んでいた。彼氏の前ではおとなしいが、一人になるとやんちゃで、顔なじみの客から好きな人がいると聞くと、すぐ相手のとこへ連れてって告白させるキューピッド役を買って出ることもあった。世話好きだが、気に入らない相手にはとことん攻撃するなど極端な性格。酒を飲むと声がでかくなり、おねえ言葉で人に絡むため、吉明が来ると客が出ていくという店もあったという。浅山は難職だが結婚している。その相手は今回の事件で一緒に逮捕されたさゆりである。さゆりは外車販売の仕事をしていて、さゆり曰くスリムなイケメンである浅山のことが好きだった。浅山は難職で、彼氏がいることも承知で、ゲイバーのママからも浅山くんはやめときなさいと忠告されても、さゆりはかっこいいから一緒にいるだけでいいと意に介さなかった。とはいえ仲が良い程度の関係であった。なのに結婚することになったのは、浅山の犬の世話が大変になったため、世話をさせるためにとさゆりに結婚を申し込んだのがきっかけであった。さすがに難職の人と結婚とさゆりは渋ったが、病の父親に花嫁姿を見せて安心させたかったため、二人は結婚した。浅山は資産家の息子だったとのことで、暮らしは優雅だった。趣味はテニスで、週末の練習には赤いベンツや20万円もするピンクのロードタイプ自転車に乗って現れた。年に何回も難職仲間と海外旅行に出かけて買い物し、タイで掘り広げたカラフルな入れ墨は全身に行き渡っていた。札束の詰まった財布を手に、ゲイバーではビールやハイボールで飲み明かし、海外ブランドの派手な色の服を好み、洋服専用の部屋があると周囲に話していたほど。そんな結婚生活を送っていたが、やはり浅山が好きなのは男の方。3歳下の浅山の彼氏、矢部武義さんが浅山の本命であった。もちろん矢部さんも難職である。矢部さんは平日は市内の定食屋で、週末はゲイバーで働いていた。浅山とは半同棲状態だったが、その横暴ぶりに疲れて別れたがっていた。夜中に電話で呼び出すと言ったことが多く、気に入らないことがあるとすぐに手が出る。浅山は情緒も不安定だったようで、手を挙げて家から出て行けと怒ったかと思えば、次の瞬間にはなんで出て行くんだと怒り出したりするため、手に負えなかったという。矢部さんは山形の実家の住所を知られた。何をされるかわからないなどと知人に言い残し、2010年5月には一旦山形へ帰っていった。しかし浅山が山形まで押しかけ、矢部さんや矢部さんの両親と押し問答になり、怒鳴り散らすような事態が幾度か続いた。そして自分の元に帰らない矢部さんに業を煮やした浅山は、2010年10月2日矢部さんの実家に火をつけ、矢部さんの両親の命を奪った。矢部さんは浅山のつきまとい行為について警察に相談しており、浅山は警告を受けていた。そのためこの放火は浅山がやったという可能性は極めて高かったにもかかわらず、
出火原因の特定に至らなかったため、失火の可能性が高いとして処理してしまった。そして、ヤンベさんの次は、東京江東区40代の大塚さんという男性と交際するようになる。2010年2月以降に約3ヶ月間、朝山夫婦と同居していた。その間、朝山夫婦からの暴力を受け、耐えかねて逃げ出していた。朝山は、9月以降、東京都江東区にある大塚さんの母親のマンションを何度も訪れ、大塚さんに会わせるように迫っていた。しかし、大塚さんの母親はこの申し出を拒否。激怒した朝山は、2011年11月24日、妻のさゆりと共謀し、大塚さんの母親が住むマンションに侵入。帰宅してきた母親を襲い、その後、室内に灯油をまいて火をつけ、部屋を全焼させた。朝山夫婦は、大塚さんの行方を調べるため、区役所で本人を装って、住民票の写しを受け取ったり、つきまとったりしたとして、2012年1月5日、逮捕された。そして、朝山を追及すると、大塚さんの母親を手にかけたこと、そして、山形で起きた放火事件についても関与していることが判明した。2013年6月11日、東京地裁は、争点となっていた山形事件について、家の壁にも灯油がまかれている点を指摘。避難能力の劣る夫婦が亡くなる危険性が高いことを認識しながら放火したと推認できるとして、命を奪う意思があったことを認定した。さらに、東京事件については、命乞いを無視しており、残忍極まりないと指摘。その上で、ヤンベさんへの強い執着心から山形事件を起こし、その後、大塚さんの母親への逆恨みから、重大事件を再び起こしたと指摘。全く落ち度のない被害者が、3人も手にかけられ、社会に与えた衝撃も大きい。交際相手を連れ戻したいという願望を実現するために、重大な犯行を繰り返しており、犯情は極めて重いとして、朝山克美に死刑を言い渡した。妻のさゆりは容疑をすべて認めており、弁護側は妻は夫の朝山に支配されている関係だったと主張して減刑を求めていた。2012年11月13日、妻さゆりに対して懲役18年求刑懲役22年を言い渡した。弁護側は控訴せずに判決が確定した。朝山は勾留中、留置所で紐状に裂いたシーツを首に巻きつけ、自決を図っているのが見つかった。意識不明の重体となったが、後に意識が回復している。自分の思い通りにならないと執拗に追い回し、果てには命まで奪ってしまう自分勝手さには呆れるほかない。朝山には姉がいるが、生い立ちについて聞かれると、両親の夫婦仲はあまり良くありませんでした。父は酔っ払って母に手を挙げたりしていました。私は怖くて何もできませんでしたが、弟は5歳くらいの時からいつも母をかばっていました。父に聞いた話では、母に手を挙げた時、中学生の弟に羽交い締めにされ、もうかなわないと暴力を止めたと言っていました。家計が困難で学歴は中卒、美容師を目指して上京した。私たちの兄は25歳で自決しましたと証言。壮絶な人生を送ってきたのは間違いない。しかし、こういった人は世間での一般的な常識が通用しないことが往々にしてある。関わらないのが一番であるが、表面上はいい人の場合もあるため、なかなか難しいであろう。朝山のような何をするかわからない男に実家まで付きまとわれる恐怖は、想像するだけで身の毛がよだつ。出会ったこと自体、運が悪いというしかない。恐ろしい事件である。